ませんもんね。でもね、かかわらずね、非常にピッチングのうまさであったり強さであったりもありますしね、はい、まあでもやっぱり今日のピッチングを見て思うのが、やっぱり原トップ、はい、そして2桁勝利を挙げるピッチャーだなっていうのが見えましたよね。そうですか、うん、攻撃終了ですが、柳田の先制ツーランホームランが出ました。2対0リードを奪ったホークスです。高いかなって感じですね、うん、これもファウルで粘る回です。インサイドのボール、ライトの前ですが突っ込んでヒットになった。セカンドには行きませんでした。モギエゴロ、これでモギが今日3安打。いいホームランになりましたね。いかがでした。そうですね、オリンピックでホームラン打てなかったんで、まあ、ストックが溜まってました。はい、